はい、中国のトイレシリーズです。いちご狩りに来たんですけどね。いや、ほんとトイレ行きたくなって、来てみたら、いや、ありましたね。久々に。これちょっと見せられないんですけども、これバケツじゃないですよ。これトイレです。これ見せられないですけどね、これね。ここで、用を足すわけですね。いやー、久々に来ましたね、これね。これいいっすよ。これね、トイレですよ、これ。これは今までの中でこれ一番ギャグかよっていうようなトイレですけど、こんなトイレもあるということで、のどかな場所ですよ。